スリルもあって楽しかったです。じゃあ1曲目やらせてもらいます。まずあのカバー曲1曲、コリシタカの愛しき日々です。聴いてください。風の中の激しさに釣れるものの揺れまるのたたくままでの一筋の虹愚か者だと笑いますか。もう少し時が青やかに過ぎたなら I'm not afraid.
Let's go.
とても気持ちいいです。さっきも言いましたけど、汚染出身なんで、小さい頃いろいろなことして遊んだんですけど、小さい頃のことを思い出して作った曲なんですけど、聴いてください。なぜ死なない青春のはずれ、いつもいつまでも瞬き一つで空が青いのはなぜ。人生半ば過ぎた頃にはなおさらさらにときめき感じる。宇宙に果てがないのはなぜ。時の魔法で強くもなれ。月が白いのはなぜ。線路に沿って歩き続けて、知らない世界を旅してみたい。夕日が赤いのはなぜ。最後の朝、それでも日が昇るなぜ。それでも日はまだ昇るなぜ。それでも日は昇り続けるなぜ。最後の曲になるんですけども、この
演奏が終わった後、すぐあのメインステージの方で、あのドラムとエレキギターで激しめのをやろうと思うんですけども、ラブ&ピースって言葉はあの子供の頃から知ってるんですけども、子供の頃のラブ&ピースっていう意味合いと大人になってからのラブ&ピースっていう意味合いは全然違うなとつくづく思うんですけども、聴いてください。ひょっとしたら
ありがとうございました。